ラムネゲームズ。こんなお店があったんだ。おう。たどり着いたのは最上階にあるカフェバーだった。静かで落ち着いた雰囲気で、人見知りの僕としては好みの環境だ。見れば閉店までまだ2時間近くあった。お酒を提供することもあって、百貨店内でも営業時間が長めなんだろう。ここなら僕もゆっくり頭も冷やせそうだ。新たなヒロインとの出会いってことか。いらっしゃいませ。出た。お一人様ですか？なるほど、ここの店員だったんか。あ、はい。店内に入るとすぐに一人の女の子が駆けつけてくれた。僕と同じくらいの年齢かな。元気いっぱいの明るい笑顔が印象的だ。これから多分プロフィールが右に出ると思うから、店長のあれで110やろ。90、96、90、60はないな。ケツか、ケツが90あってほしいな。92くらいあってほしいけど、多分90くらいだと思うな。よし。何がよしやねん。あれ？君もしかして。え？あ、いえいえ、なんでもないです。こちらへどうぞ。あれ？君呼びなんだ。君もしかして。君呼びなんだ。女の子って女の子のこと君って呼ぶん？え？あ、いえいえ、なんでもないです。こちらへどうぞ。どうして女の子が席へと案内してくれる。同じ大学のっていう可能性。通されたのは店内奥のカウンター席だった。顔を上げれば綺麗な夜景が見えて、ちょっぴり気恥ずかしい。だけどこういう場所に憧れもあったから嬉しいかも。ご注文はいかがなさいますか？ちなみにおすすめは当店自慢の豆を使ったコーヒーカクテルですよ。お酒は飲めないのでホットコーヒー。ホットココアをください。だよな、寝れないっつっとんのにコーヒー飲んだらもっと寝れんくなるな。ホットココアですね。かしこまりました。笑顔で注文を繰り返すと、女の子はふわっとコーヒーとアルコールの匂いを香らせて去っていった。きっと長時間働いていて制服に匂いが移っちゃってるんだろう。なのにあんなにはつらつとしててすごいな。僕なんか夕方にはもうヘトヘトだったのに。ああいうのがいい接客って言うんだろうな。屈託のない笑顔を見せてもらえるだけでも疲れた心と体が癒されちゃうもん。今日一日の自分と比べながら彼女の姿を自然と目で追っていく。僕もあんな風に笑顔で明るくハキハキとお客さんと喋れるようにならなきゃだよね。お待たせしました。ホットココアです。あ、ありがとうございます。ほどなくしてホットココアが届けられた。一口飲むと甘々なココアの味が口いっぱいに広がって、疲弊しきった心身にぬくもりと安らぎを与えてくれる。ホットココアだけにホッとするというか。おい、マジか。ねえ、君、下の階のランジェリーショップで働いてる子だよね。君。え、どうしてそれを。あ、やっぱりあのお店の前出勤するときによく通るから。安直なダジャレを考えてしまっていたこともあって、つい反射的に肯定してしまう。君呼びが普通ってことか。だってほぼ初対面でか、初対面の女の子にも君呼びされるってことは、つまりそういうことか。店長も気づいてないパターンになるんか。わからん。女の子の世界ってわからん。
急にごめんね。前々から同年代の子が同じ百貨店で働いてるなって思ってて。これがきっかけで、オープニングのあれになるんか。ちょっと興味があるから買いに行こうかなみたいな、意気投合して。なるほどね、そういうことになるんか。大学生かな、この近くに住んでるの。一応近くの芸大の方に。バカ。え、この近くの芸大って言ったらあそこだよね。洛南芸術大学入るのすっごく難しいって聞くよ。こっちは弟の方の身分だろ。たまたま入れたようなものだから。おい、自分を忘れとるやん。おっと、自分を忘れとるぞ。謙虚なんだね。何を専攻してるの？お前今スカート履いてるはずなんだけどな。まあそのイラストの方をちょっと。へえ、絵描きさんなんだ。私も自分では描けないけど、絵師さんの可愛いイラストを見るのが好きで。そうして女の子が和気あいあいと話してくれる。 すごいコミュ力だ。社交性が高すぎる。僕なんかまともな受け答えすらできてないのに。あ、またまたごめんね。突然こんなに喋っちゃって。遠目から何度か見かけたことがあったから初対面の気がしなくて。うん、こちらこそごめんね。せっかく話しかけてくれたのにボソボソ答えるばっかりで。とはいえ彼女が見かけたのはきっとリコだろうけど。待てよ、ということは。ううん、私こそいきなり話しかけちゃったから。同じ職場の女の子がお店に来てくれて嬉しくなっちゃって。やっぱり女の子と勘違いされちゃってる。ん、どうしたの。苦虫を噛みつぶしたような顔して。ココア美味しくなかったかな。お前男側の経歴話したぞ、大丈夫か。そんなことないよ。甘いものを飲んで一安心したら疲れがどっと押し寄せてきちゃって。それわかるかも。私もバイト終わりはいつもマスターにカフェモカを入れてもらってるんだ。ホットココアも美味しいけどカフェモカも絶品だよ。ここのマスターすっごくコーヒー豆にこだわってるから。そうなんだ。次に来た時頼んでみようかな。それがいいよ。甘さとほろ苦さが疲れた体にちょうどいいの。カフェインも少なめだから夜もちゃんと眠れるし。まるで友達とでも話すような気さくさで女の子が話してくれる。同性だと思われているからなおさらかもしれない。そもそも女の子だと思っているから話しかけてくれたのかも。名札ないしな。相手の名前がわからん。ああ、どうしよう。ほら、さっき芸大に通ってるって言っちゃった。リコが通ってるのは服飾の専門学校だから矛盾が出ちゃう。やっと気づいたか。まあでも大丈夫か。しばらくリコは帰ってこないし。そうだ、自己紹介がまだだったね。あん？そうだ、自己紹介がまだだったね。音声入ってない。私は真壁アイス。アイスって呼んでくれていいよ。94、59、89。マジかー。大きすぎた。私は真壁アイス。あ、アイスって呼んでくれていいよ。ずれとる。デバッグって大事だな。せっかくデバッグ募集しとったんに。あ、違うな。ツイッターでデバッグ募集しとったのは体験版とは関係ないのか。体験版のデバッグしてもしゃあないもんな。だから製品版では直っとるはずや、これ。うん、せやな。だってわざわざ体験版のデバッグなんかする必要ないもん。製品版のデバッグするよな、普通に考えたら。だから間違いなく製品版では直っとると思います。私は待って。そう、全体的に2センチ多かったが、うん、ケツは合っとったな。90超えて欲しかったけど、やっぱ全体的に2センチ大きかったな。うん、96の、96の、62って言っとったっけ。62はでかいか。
62の89。くぅ。なるほどね。私は真壁アイス。アイスって呼んでくれていいよ。ああ、僕、じゃなくて私は。リコと名乗るのもなんだか違う気がして本名を名乗る。は？あなた。ダメだろ。ダメだろ。名前変更か。悲しいけれど、名前で性別がバレるようなことはないだろう。社員証ぶら下げとるのに本名出してどうするんよ。小学校も中学校も高校も男としてまっとうに自己紹介しているのに、クラスメイトたちから女の子だと勘違いされてきたし。あ、スカートじゃなかった。そういえば。ん？スカートだよな、これ。えい、右クリック。スカートではないか。パンツか。パンツスタイルか。真壁さんは、ここの仕事は長いの？アイスでいいってば。まだ半年くらいだよ。今年の春に専門学校に入学してから始めたバイトだから。年下なんだ。毎日シフト入れてもらえるからすごく助かってるの。うち貧乏だから学費は自分で稼がなきゃだし。94か。これ94か。でもあれが110と考えたらこれが94ってのは、まあまあ。毎日バイトしながら専門学校にも通ってるの？君だって似たようなものじゃない？芸大に通いながらバイトしてるんだよね。うん。絶賛不登校中だとは言えない。でも自分で学費まで稼ぐなんてすごいね。大変じゃない？よく言われるけど全然大変じゃないよ。やりたいことをやってるだけだもん。わがままを言って入った専門学校だからね。学費くらい自分で稼がないと。立派だ。お父さんたちに養ってもらってる上に、大学にも行かずに引きこもっている自分が恥ずかしくなってくる。ほら、やっぱり主語はお父さんなんだよ。けどお母さんとお父さんっていうには、やっぱり自分家は世間的にはお父さんが最初に来るけど、うん、家の中のヒエラルキーはお母さんが上なんだな。やりたいことをやってるだけとはっきり言えるところも今の僕にはすごく眩しい。僕も春先まではそうだったはずなのにな。大丈夫？ごめんね、仕事終わりで疲れてるのに喋りすぎちゃったかな。ああ、うん、そんなことないよ。むしろ疲れも紛れるというか。申し訳なさそうに首をかしげる真壁さんを見て、慌てて首を横にブンブン振る。実際彼女とのおしゃべりは楽しい。人見知りの僕には珍しいくらいだ。初対面の女の子とこんなにも喋れている自分にびっくりする。ものすごく美少女なのに不思議と緊張しない。それならよかった。実は今君以外にお客さんもいなくて暇なの。もう少し雑談に付き合ってもらってもいい？うん、私も誰かとおしゃべりでもしたかったところだから。今日一日そのいろいろと大変で。あ、ちゃんと一人称私になっとる。バイトしてるといろいろあるもんね。よかったら相談とか乗るよ。飾らない笑顔で真壁さんが見つめてくれる。きっとこの打算も裏表もない無邪気な人柄のおかげだろうな。拓也さんよりもよっぽど警戒せずにいられるというか。だったら何か接客のコツとかはないかな。私どうしてもお客さんと話すのが苦手で。あ、それなら私得意だよ。こう見えていろんなバイトしてきたから。うーん、いろいろと教えてもらったけど、やっぱりアイスみたいに上手な接客をできる気がしないよ。私もそれなりだよ、それなり。でもそれなりでいいやって思ってるから。気づけば数年来の友達のように彼女と親しく話し込んでいた。
いつの間にか真壁さんからアイスと、呼び方も変わってしまってるくらいだ。偉そうにアドバイスしちゃったけど、結局は肩の力を抜くだけでいいと思うよ。君って相手のことを自然と思いやれる人だと思うから、今は必要以上に気を使いすぎちゃってるんだと思う。そうかな。うん、正直意外だったくらい。もっと大胆不敵ではちゃめちゃな人だと思ってたから。お店の前を通り過ぎる時にも、おとなしそうな女の子に派手な下着を笑顔でグイグイ進めてるところも見たことあるし、やりすぎて店長さんらしき人に叱られてるところも見たことあったから、いい意味で遠慮のない人かと思ってて。根は小心者で。アイスが見たのは本物のリコだろう。話を聞くだけでも前のめりにガツガツ接客している姿が目に浮かぶ。でもあれ、拓也さんの話じゃ職場のリコは僕と同じようにテレ屋だったって、テレ屋だってことだったけど、リコなりに羞恥心をこらえて頑張っているってことなのかな。とにかく君の性格ならどんな風に接客しても大丈夫だよ。真面目で心優しい人だってことは話しててわかるから。むしろ真面目すぎるのかもね。こうじゃなきゃダメだって思っちゃってるんでしょう。でも君には君の接客の仕方があるから、あまり気負いすぎないで普段の君のまま接客してみたら。そんな嫌がることなんて君にはできないでしょと、アイスがきっぱりと断言してくれる。本音なのが分かってちょっぴり気恥ずかしい。だけどその分素直に励まされる。ありがとう。もう少し肩の力を抜いてみるね。うんうん、そもそも君みたいな可愛い女の子に接客してもらえたら、それだけでみんな嬉しいから。年上の同性に君呼びなんだ。強いなあ、この根垢だなあ。ネクラだからおじさん、わからんのや、そういう気持ち。可愛い女の、私のどこが可愛いの？全然可愛くないから。すでに可愛いし。いいなあ。私も君くらい女の子らしい性格になりたかったよ。うう、僕本当は男なんですけど。でもあなたっていうと言葉が強いか。そういうアイスだって十分可愛いじゃない。うんうん、めちゃくちゃ美少女だと思う。え、やめてよ。もう私なんてその辺のモブ女子 A だから。やめろ。からかわれてばかりなのが悔しくて反撃すると、アイスが顔をカーッと赤くして照れた。やっぱり可愛い。恥ずかしがると10倍増した。アイスがモブだったら私なんて世界に存在できないよ。それくらい可愛いもん。だから言い過ぎだって。彼氏もいたことないんだよ。絶対嘘だ。本当だってば。告白とかもされたことないし。おい、マジかよ。わだわだと真っ赤になって慌てるアイスが面白い。褒められると弱いタイプなのかな。もっとからかいたくなっちゃうかも。おい、本性を表してきたな。からかいたくなっちゃうか。本当に不思議なくらいアイスと打ち解けちゃってる自分に気づく。こんなにも自然体で話せる女の子と出会ったのは初めてかも。アイスとはなんとなく波長が合うというか。私バリバリ処女だもん。周りのみんなはもうとっくに済ませてるのに。ちょ、急に何言ってるの。出た、女同士の下ネタはえぐいパターンだ。その反応、ひょっとして君もまだなの。バージン仲間だ。だからそういう話はこんな場所ですることじゃ。いいじゃない、他にお客さんもいないし、女同士だし。だから僕は男で。あ、う、女子ってこんなに突然そういう話をするんだ。お互い早くいい人見つけなくちゃね。年を取れば取るほど
少女ってだけで敬遠されちゃうようになるらしいから。めんどくさいね。確かに25歳処女ってマジでめんどくせえよ。みんなも気をつけな。処女で許されるのは、処女で許されるのは22人までだから、23が黄色信号だね。25は赤信号。25の処女はね、もう結婚だから。そんな人は元から付き合っちゃダメな人だよ。白馬の王子様を待っちゃうタイプの子だ。私もそうだから未だに処女なんだけど。自虐半分冗談半分って言った様子でアイスがくるくるくすくす笑う。本当に彼氏がいたことないんだ。こんなに可愛いのに世の男たちは何をしていたんだろう。かといってお前が手を出すかと言われたら。そうだ、今度私に似合う下着見繕ってよってなるわけや。え、アイスの下着を。アイスだったら何がいいかな。ここで初めてあれか、赤色系が出てくるんか。逆にアイスの場合は下半分が違うな。なんかもうおじさんだってすでに頭の中にあの下着のリストがなんかもうぼやっと浮かんどるもん。下半分はアイスは違うな。かといって右下の真ん中の右側にあったあのガキっぽい下着ではないやろ。でなんかなんだろう、ごちゃごちゃした勝負下着系ではないし、黒ってのも違うな。かといってシースルーはやりすぎ。それこそかラブプリンセスとかあのあたりになるんか。か赤か。赤は違うんだよな。確かに快活で結構明るい子かもしれんけど赤い下着は違うんだよな。どういうキーワードが出るだろう。ランジェリーショップで働いてるんでしょ。彼氏ができちゃうような下着選んでほしいなって。そんなこと言われても。接客の練習にもなるじゃない。私だったらあんまり緊張しないんじゃない。選ばせてくれるんかな。体験も終わったりせんかな。むしろ親しくなった分逆に緊張しそうな気が。友達の下着なんて選べる気がしないし。男は絶対いないけど女は選ぶだろうな。女の下着。冗談抜きでダメ？実はこれ真面目な相談だったりするんだけど。どういうこと？もしかして狙ってる人がいるとか？違う違う、単に高級ランジェリーってどんなものか興味があるだけ。恥ずかしながら私今まで下着に気を使ったことがないの。いつも激安通販品ばっかり買ってるから。だから一度でいいから高級品を見てみたいなって。正直見るだけで買う余裕はないんだけど。アイスが申し訳なさそうに苦笑いする。学費を自分で稼いでるって言ってたもんね。あまりファッションに回せるお金はないのかも。だけどきっとおしゃれしたいって気持ちはあるんだろうな。そういうことならお店を案内するくらいはできるけど。本当？じゃあ今度行ってみてもいい？うん。話を聞くに商品をちらっと見てみたいってことだろうし。それならアイスの下着を選ぶような話にもならないはずだ。考えているとアイスがキッチンに向かって返事をしていた。どうやらマスターさんに呼ばれたらしい。私もそろそろ帰るね。今日はありがとう。こちらこそ。またいつでも来てね。私後期の時間以外だいたいここで働いてるから。さらっとすごいことを言いながらアイスが微笑む。僕も頑張らなきゃ。明日もまたシフトが入ってるらしいし。あれ、そういえば僕のシフトってどうなってるんだろう。まさかみっちり2ヶ月入ってないよね。明日咲夜さんに確認してみなくちゃ。あ、そうだ、今度
君が描いた絵も見せてよ。どんなイラスト描いてるのか見てみたいな。聞いてる？あーごめん、ちょっと頭がぼーっとしちゃって、帰ると思ったら疲れがドバッと吹き出してきちゃったみたい。夜も遅いもんね。ごめんね、長時間話し込んじゃって。うん、本当に楽しかったから、また今度必ず来るよ。笑顔でアイスに会釈して足早にカフェバーから立ち去る。描いた絵を見せてよっか。あー、そういうことか、そういうことか。ここで明らかに本名を名乗るのはおかしいけど、だって社員証もぶら下げとるし、だから本当はおかしいんだけど、うん、ここで主人公のバックグラウンドの話が延長というか、そのなんだろう、話にボリュームというか、そこら辺を持たせてくるって、肉付きが良くするってことか。はあ、なるほどね。だってあそこでそのリコの名前を語ってしまったら、なんて言うんだろう、もうそっから全部リコとして暮らしていかなあかんわけだから。けど復職のことなんて全然わからんわけやねんか。だから話す内容もできなくなって、で物語の膨らみもなくなって、話の広がりというか、だからそういうことか。なるほどな。だからあそこで明らかにおかしいけど、葵という、まあまあまあ、あのデフォルトの名前というか本名っていう流れにしたんか。夜道を歩きながら部屋の中に置いてある埃をかぶったスケッチブックを思い出す。再びあのスケッチブックを開けられる日を僕は迎えることができるのだろうか。おー、これで終わりか。ランジェリーズのデモをプレイしてくださってありがとうございます。ランジェリーズを気に入ってくださったなら、ウィッシュリストの登録をお願いいたします。ランジェリーズ、スチームストアページ。ああ、なるほどね。これあの、リンク貼ってあるね。おじさんはもうもちろん、もう、ウィッシュリストに登録してあるんで、12月発売か。どうしよう。ああ、でもなー。多分動画も3本くらいで終わるはずやから、今出してしまうか。本当は12月に出せばいいんだと思うけど、どうしようかな。まあそこら辺は後で考えよう。ご意見やご感想、バグ報告は Steam コミュニティで受け付けております。なるほど。バイバーイ。ランジェリーズ。はい。ということで、ランジェリーズでした。ちなみにだけど、ちょっとやってみようぜ。ごめんね。スキップかまして。なるほどな。そう、赤は違うのよ。これがデフォルトで来とるのが違うな。だからピンクなんだな。なるほど、なるほど。赤はちょっと違うのよ。強いのよ。だからこそピンクのあたりが、ってことか。ああ、なるほどね。はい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 。ちなみにこれで正解選んだらどうなるんやろ。よいしょ。確かお店の下着が欲しいんだよね。ここの名前は。そうそう。ランジェリーズ。ちゃんと覚えてるじゃない。この高級感とセクシーさを兼ね備えた妖艶さが最高なのよね。分かってないわね。ま、これでなんとなく感覚はつかめたでしょ。んじゃ。なるほどね、そうなるわけか。で、店長に違う下着を選ぶとどうなるのかしら。リコに選んどったのはこれだね。ハートウィズハート。あー、なるほどな。リコじゃなかった。アイスだ。アイスに選んどったのはこれだ。確かにこれだな。レパートリーで言ったら。これはあれやもん。高級下着で買うようなあれでもないけど、なんか、通販的な。で、
ワイフ&マザーは全然違うし、かといってピョンピョンバニーとかもまた違うな。可愛い系じゃないからな、どちらかといえば。可愛くはあるけど、可愛い系ではないからな。うん。で、かといって、自撮りするようなファッションに、おしゃれに気使っとらんからこれでもないし、ネリアンズとかは、あー、でも、違うな。処女にこれは無理だな。例外、論外か。論外、これも違うね。あ、やっぱこれなんだ。ハート・ウィザ・ハート。なるほどな。これにはちょっと違うのよ。ランジェリーズもちょっと攻めすぎ。で、下は絶対違う。なるほどね。店長にラブプリンセスを選んだらどうなるんやろ。つけてはくれんだろうな。あら。本当にこれだと思ったの？なるほどね。ですよね。違いますよね。きっとこっちのショービーですよね。わかってるじゃない。照れて選べなかったのかしら？やっぱり君は男性に近い視点を持ってるわね。とてもいいセンスをしているわ。ってなるのか。なるほどな。だからあれなんだろうな。高級下着だから、普通のその、セックス用には使わんから。だからその、ほら、言うとったやん。本当に自分のためにつけるっていう。そこなんだろうな。ただの下着じゃなくって高級下着だから自分のためにつけるのであって男の好みでつけるもんじゃない、女の好みでつける下着なんだな。なるほどな。なるほどな。なるほどっつってどうすんね。そういうことか。やっぱり君は男性に近いね。はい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 、っていう流れになるのか。はあ、じゃあ少し待っててね。なるほどね。はいはい、理解理解了解。ランジェリーズ。はい。そんな感じのお話でございました。はい、以上。お疲れちゃん。